締め技で一本勝ち、この2回戦に駒を進めてきました。勝てば渡名喜との準々決勝となりますが、いきなりの一本背負いで技ありを取りました。さあ佐藤さん、注目の選手ですね。このパレット選手は担ぎ技を得意としています。今のような背負い投げや両袖を持ったところからの袖釣り込み腰、一本背負い投げを得意としています。はい、左の一本背負いで技ありを取りました。また今度は袖を取って袖釣り込み腰ですね。こういった担ぎ技を得意としています。リオデジャネイロオリンピックでは準決勝で近藤亜美を下し、その勢いで金メダルを獲得しました。ここは寝技の中で返して抑え込みを狙おうというところでしょうか。そうですね、必死に下の選手は耐えてますよね。はい、スタンガーも耐えています。締め技にも移行してますかね。どうでしょうか。初戦はこの締め技で一本が勝ちました。逃げましたね、一瞬入ってましたね。アルゼンチンのパレトは、あ、もう一度狙いに行きます。あのパレトの左手ですね。そうですね、襟を持って締めに行きます。もう技で取ってますので、パレト選手は寝技もうまく時間を使って立ち技寝技勝負に行くことができると思います。アルゼンチンの佐藤さん、彼女は国民的なアスリートだそうですね。はい、そうですね、本当に彼女がオリンピックで金メダル取ってから柔道にものすごく光が当たるようになりました。はい、この背負い投げですね。また努力家ですごく真面目な選手なんですよね。日本のことも大好きで、よく練習に、あのコロナ禍の前はよく日本に練習に来ていました。そうですか。アルゼンチンでは初めての柔道のメダリスト、しかも金メダリスト、またここも締めを狙っているでしょうか。この辺寝技で、あ、待てがかかりますが、時間を使うというのも戦略の一つですね。そうですね。ここはビデオ判定を求めています。前の技が技ありあったかどうかというビデオ判定でしょうか。そうですね、何か技だったり何か見逃した、あ、反則があった場合もビデオ判定にはなりますが、そうですね、今審議をしていますね。はい、技ありになりますね。技ありになりました。そして合わせ一本、やっぱりオリンピックのゴールドメダリストは強し、準々決勝進出を決めました。